巨人の力で三重の壁を築きました。この壁はおよそ幾千万もの超大型巨人で作られており、盾と矛として平和を守ってきました。始祖の巨人はあるものに奪われました。世界に再び危機が迫っています。令和への反逆者、その名はエレン・イエーガーだから今、死にたくない者は力を貸してほしい。どうか一緒に未来を生きてほしい。皆で力を合わせればどんな困難も乗り越えていけるはずです。今ここに宣言します。パラディ島